はい、本日はですね、ユニクロ U のクルーネックティーの半袖を購入したので、そちらの紹介をしていきたいなというふうに思います。で、僕今回はですね、初めてユニクロ U のクルーネックティーを購入したんですけれども、以前から視聴者の方から、まあ、クルーネックティーめっちゃいいですよとお勧めされてて、あ、そんなんいいなと一回買ってみようかということで、まあ一応動画のために購入したっていう感じになってるんですが、早速それがこちらになってます。で、中身がですね、今回はこのブラックを購入しました。まあ実際触ってみて、人気の理由というか、だから視聴者の方も結構皆さんおすすめすんねんなっていうところがいくつかありましたので、その辺のお話をしていきたいなというふうに思います。まあ、まずですね、パッと触った感じからしてもですね、あ、すごい作りやなっていうところで、まあ、一番最初にパッて触って真っ先に思い浮かんだのは、あの T シャツに似てるなと思って、同じように思われた方も結構いらっしゃると思うんですけど、まあ、このガシガシした感じ、で、ボックスタイプのシルエット、もう僕がパーンと一発で来たのは、この T シャツって、あのチャンピオン、アメリカのチャンピオンの T1011 っていう T シャツに結構あの質感とかが似ててですね、まあ、チャンピオンの T1011 っていうのが、まあ、こちらの T シャツになってるんですけど、結構生地が分厚くて、で、まあ、ボックスタイプのシルエットで、まあ、頑丈な T シャツっていう感じなんですけども、まあ、これが T1011 で、それにまあ似てるような感じの作りやなと思って、まあ、それが1100円で売られてるっていう驚きの値段なんで、まあ、すごいなと思ったんですけど、まあ、細かいところを今から見ていきたいなと思います。一つ目がですね、あの触ってみたら分かるんですけど、 T シャツってガシガシしたタイプの T シャツなのか、まあ、ツルツルした光沢のある T シャツなのかっていうと、これは完全にガシガシした T シャツのタイプになってて、まあ、本当に先ほど言ったチャンピオンの T1011 みたいな、あれは US コットン、アメリカのコットンを使用してるんですけど、まあ、それに近いような感じのガシガシした生地感になっててですね、まあ、分かりやすく言うと、日焼けとかした後にこうサラッと着たりしたら結構ヒリヒリするというか、当たったら痛いような感じで、決してあのサラサラする感じではなくて、ガシガシしてる感じの、まあ、質感っていうのが、まあ触った感じの第一印象なんですけど、まあその分頑丈やろうなっていうような作りになってて、で次がですね、この首元のネックのところがですね、伸びない工夫がされててですね、ステッチをここ20、30ぐらいに重ねてたりとか、あとそれ以外にもこのリブが太いっていうのも結構首元はあの伸びない要因やったりして、あの細いリブってあると思うんですけど、細いリブって結構首元が伸びやすかったりするので、まあこのタイプに関しては結構リブが太いので、まあ何回洗っても首は伸びひんやろうなっていうような感じになってて、まああえてそういう仕様にしてるんやろうなという感じではあります。まあ、なのでガンガン着て洗濯何回もしても、まあ、ビヨビヨになることは多分あんまないやろうなという感じで思うんですが、もちろんこう引っ張ったりしたらビヨビヨになると思うんですけど、普通に着てて首元がダルンダルンになるってことは多分ないかなと思うんですが、あのパックティーとかでよくヘインズのパックティーとかはこうリブが結構細いやつあるんですけど、そういうやつは何回も着たら首ダルンダルンになってきて、あの小学生の着古した T シャツみたいなビヨビヨになったりするんですけど、まあ、これはそういう感じではまあないんやろうなっていう感じになっているので、まあ、首が伸びにくいやろうなと思います。で次がですね、まあ、形がこれもう流行の今流行りのボックスタイプの形になってるっていうことで、まあ、何も考えずにパッて着るだけで今っぽいシルエットになるっていうような、まあ、作りが計算されてるなという感じでは思います。まあ、ただですね、あのオーバーサイズを勘違いしてでかくしすぎると服にちょっと着られちゃうというか、ちょっと不細工な感じになっちゃうと思いますので、あまりサイズを大きく上げすぎるのもどうかなと思うんですけど、まあ着丈さえそんなめちゃくちゃ長くならへんかったら着こなせるとは思うんですが、まあ、着丈があんまり長すぎると、まあ、ちょっとあの彼氏の家に泊まりに来た彼女感というか、まあ、そういう感じで着られてる感が出るので垢抜けない印象になると思うんですけど、まあ、サイズさえ間違いなければ、まあ、形的にはもう流行の感じかなとはいうふうに思います。で次がですね、まあ、結構なヘビーオンスやなっていう感じなんですけど、一番最初言ったみたいに結構ガシガシした質感にはなってるんですけど、まあ、ヘビーオンスって言って要はあの生地が分厚い感じになってるので、まあ、生地が高級かどうかっていうのは一回ちょっと別に置いといて、生地の分厚さは結構分厚い感じになってるので、まあ、これは黒なんですけど、例えば白を購入してもおそらく透けへんやろなと、あの乳首の方が透けへんやろなというふうに思いますので、結構分厚めなオンスかなと思います。まあ、具体的に数値を言うと、まあ、これが7オンスでこれが6オンスであるんですけど、まあ、触ってみた感じで言ったら、まあ、ちょうど同じぐらいなので、まあ、6オンスから7オンスっていうのが、まあ、手で触った時の、まあ、感じの生地の分厚さかなと思いますので、まあ、6オンス7オンスぐらいあれば普通に考えればそんなに乳首が透けることは少ないと思うので、まあ、白であってもあんまり乳首は透けにくいかなというふうには思います。
まあ、ということで総括していくと、まあ、見た目がまずシンプル、無地なのでシンプルやからもうファッションとしても合わせやすいですし、あと生地がコットン100なので洗濯とかも結構楽になってるんやろうなと思いますので、例えば普通に着て汗いっぱい吸って、まあ、洗濯も何も気にせず普通に洗っていって、で、まあ、取り扱いが楽やなと思うので、まあ、そんなに神経質になることなくこれはまあガンガン着れるっていう感じになってて、まあ、シルエットが流行のシルエットなんで本当に何も考えずにパッて着るだけでちょっと今っぽい感じのシルエットにはなるっていう感じになってるので、まあ、そこまで計算された上で1100円っていう値段を考えるとめちゃくちゃコスパが高いなっていう感じの印象を受けております。でですね、まあ皆さんどう思われてるんかなと思って、あのユニクロの購入レビューの方ちょっと見てみたんですけど、購入レビューの方でこう見てみるともちろんいい意見っていうのがほとんどやったんですけど、一部もっとこうしてほしいみたいな意見があって、それをちょっと読んでいくと、まあ、例えば首元のあのステッチがちょっと緩いとか、あとまあ袖のステッチが緩いとか、まあ、それこそ300円ぐらい上げてもうちょっとステッチきつくしてほしいとか、あと胸のポケットをあの数百円上げてでもいいからつけてほしいっていう意見があったりはしてて、1100円でこのクオリティ作れてるのにまだ文句言うんやって、まあちょっとびっくりしたんですけど、普通のブランドやったら多分この品質を1100円で作るのってまあ無理やと思うので、まあ僕も糸から作ってる様子とかも全部知ってるんですが、やっぱ手間暇めちゃくちゃかかるので、それ考えて1100円で売るっていうのは相当量売らんと採算合わないと思うので、まあそれぐらい企業努力をして作られたまあ T シャツがこれなんやろなという感じでは思います。なので僕個人的には1100円でこれ見てめちゃくちゃコスパいいし、他のブランドやったら3倍から5倍してもおかしくない、3000から5000ぐらいしても全然普通にあるやろうなっていう感じでは思いました。多分実際他のセレクトショップで3000から5000で売ってる生地感とか縫製よりもこっちの方がいいっていうのは多分全然あるとは思います。はい、ということで、まあ次は着用動画見てもらうんですが、僕は178cm 65kg で今回 L サイズを着てますので、まあ、そちらの様子を見てもらいたいなと思います。ということで、まあ、若干ちょっとゆったりしたシルエットやったんですけど、まあ、このユニクロのサイズ感ってあの結構上げて着られる方も多いみたいなんですけど、これはですね、あのオーバーサイズを選ぶ際に横が大きくなるのは全然問題ないんですけど、縦が大きくなるのは、まあ、結構着られてる感が出ると思うので、まあ、ユニクロのこのタイプはですね、サイズを上げれば上げるほど着丈も長くどんどんなっていくので、まあ、先ほど言ったみたいに彼女が彼氏の服着てるみたいな感じになっちゃうかなと思うので、あまり上げすぎも変かなとは思うので、もともとビッグサイズで作られてるやつとかはサイズを上げてもあんまり着丈が変わらないブランドもあったりするんですけど、このユニクロのに関したらワンサイズ上げるごとに 2センチから3センチ着丈がどんどん長くなっていくっていうことなんで、まあ、あまりむちゃくちゃサイズを上げへん方がいいかなとは思います。っていうのも1枚で着るときにやったら着られてるわぐらいで終わるんですけど、次アウター着たときにもうバランスが全然合わんくなってくるので、そういうところをも考えると、まあ、サイズ感はジャストサイズワンサイズ上げるぐらいでとどめとくのが、まあ、この T シャツに関してはいいんかなというふうに思います。でちなみにこの T シャツを使った1週間の着回しコーデって、まあ、いつもあのふざけた設定で喋ったりしてるんですけど、まあ、それについてはですね、後日あの動画アップしますので、まあ、それも興味ある方いらっしゃれば、見てもらえればなと思います。まあ、この T シャツをメインで、まあ、1週間のコーデを作っていくという感じで、撮影しております。はい、ということで、大人気のユニクロ U のクルーネックティーを購入してみたっていう感じにはなってるんですけども、まあ、僕個人的な意見としては、まあ、追加で買うっていうほど気に入ってはなくて、まあ、値段からしたらめちゃくちゃコスパもいいですし、あと色も豊富なんで、まあ、そういうところはいいなとは思うんですけど、リピートで買っていきたいかって言われたら今のところはあんまりは思ってないんですけど、まあ、それこそ一色ちょっと気になってる色があって、それはきなりっていう色があるんですけど、きなりの色に関してはもともとの T シャツに近い色で作られてるので、まあ、そういう色味とかは結構見ててそそられる感じはあったんですけど、なんせカラーのバリエーションが豊富なので、多分どんな人が見ても気に入る色って多分一色はあると思いますし、それこそ一色どころか2色3色色違いで買い張る方もいらっしゃると思うので、まあ、個人的にはめちゃくちゃ気に入ったっていう感じではないんですけど、まあって失敗するアイテムではないやろうなというふうには思いました。はい、という感じになってますので、本日はですね、ユニクロ U のクルーネックティーを購入して紹介してみたという動画になってます。ではまた別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。